速さ。満足。食べてない。なんだろう、すごくもう絶対入ってほしくない。なんか固めてんでしょ、多分。固めてるんでしょ。なんか作るんで。おお。めっちゃ水持ってるよ。ああ、すごいね。やっとだよ。今まで坂道だった。誰か上がってきて。あるんだね。400円だ。ポテチはない。上にもあるでしょ。上に行けばこの高くなる。そうだよ。砂利よりもこっちの方が歩きやすいかも。疲れるけど。あ、そうだね。階段だから疲れるけど。持って帰れないよね。すごい、これほら咲くんだね、花。いや、まだあそこの次。
寒くなってきたぞ。はあ、あ、分かった。よいしょ。なるほど。寒いね。はあ。よいしょ。前がいい、後ろがいい。何が？前がいい。前がいい。俺マイペースに行きたいから。これやれば楽だよ。すぐだね。うん、ほんとすぐだよ。で今日ぐらい登ったぐらいが頂上まで行かないと。いや、もうちょっと短い。だって今2時間ぐらいだよ。5時間か。頂上まで。あ、ちょっとぴったりか。だから3時間、2時間みたいな。結構焚き火の時時間食ったじゃん。超早い。はあ、やばい、きつい。酸素を吸うとすぐ心拍数が上がる。多分160ぐらいいってんじゃない今これ。164だよ。全然有酸素運動じゃねえよ。はあ、てってれー。あったかい、あったかい、あったかい。今のうちが今は平気。まあゆっくりとサクッといきましょう。ひっくり返るだけ気をつけてね。前のめりに。
雨降ってなきゃ全然平気だよ。この雲の速さ素晴らしいね。帽子は？フード。これでもう山小屋終わり？いや、まだあると思う。山頂にもあるし。山頂に泊まれるの？泊まれる。もう次の山小屋見えてんじゃん。今の2.5倍。あ、2.5倍でいいの？ 5 倍じゃないの？なんか眉凝ってない？凝ってない。水か。そんなに印象テイクする。歩きやすい。これがいい。あれ？でもこっから岩ないよ。なんか今ない感じだな。しばらく。
中二病な感じの名前じゃない。体調不良とかになってないからね。腰が痛いだけで。頑張って。あ、ここ神社じゃん、ほら。あれ、本当だ。あれ、ここなの？8合目。風下の方ですね。来たね。もっと余裕なんだよね。多分ね。ああ、ダルシャム。ダルシャム。ああ、ダルシャム。ああ。強いな。俺もう足動かないよ。え？俺も疲れた。なんで？そういうの相手してる状態じゃない。ああ、そう、多分。